こんにちは、川田美穂子です。外国の方に日本の文化を紹介したいけれど、何を紹介してよいかわからないとお迷いの方におすすめは折り紙です。と言いますのは、折り紙で使われる英語表現はかなり限定されますので、そのいくつか覚えてしまうとどの作品にも応用できるからです。ただ折り紙を紹介する場合、相手の方の関心を引きつけるにはいくつかの段階があると私は考えています。まずは作品を選ぶこと。折り紙なら何でも喜ばれるというものでもないと思います。やはりやるものによって相手の方がさらに喜ぶものはあります。例えばですね、YouTube でも公開しておりますが、木登り猿くん、あれは遊べる折り紙ですので喜ばれます。他には羽ばたく鶴、こうした動くものも喜ばれます。ぴょんぴょんガエル、これも作ってからゲームにつなげることができます。あとは実用的なもの、角香箱、こういった箱を作ってさらにどんな日本の文化とつなげるのか。もし相手の方がちょっと折り紙慣れてなくて大変かなと思った場合は、最初はこのぐらいのものから。カップです。でもこのカップだって作った後にポップコーンなどを入れてお箸でこう取って入れたりすればゲームにつなげることができます。折り紙というと折り鶴というイメージを抱いている外国の方は結構いらっしゃるんですけれど、折り鶴が折りたいと言っても、相手が3人ぐらいの少人数でしたら手伝って仕上げるということも可能ですが、5人10人になってくるとほとんどご自分が作ってあげないと作れないと思います。こちらが思う以上に本当に折り紙に慣れていない方は大変です。ですから作品をどんな作品が喜ばれるか、そしてその相手の方がどのくらい折り紙に慣れているか、それも判断しながら作品を選ぶと良いかと思います。次に作品が決まったら、まずはひたすら折り方を覚える。実際に折り紙を教える状況を考えてみてください。どんな場面になったら恐ろしいかなと思いますか？例えば英語を一生懸命覚えたのにその場になってしまったら、もう頭が白紙になって何も英語が出てこなかった。怖いですよね。でも折り方を覚えていれば、英語は全く出てこなくても大丈夫です。もうあとは笑顔でごまかしてしまおうぐらいの勢いで教えてあげることもできるかと思います。ですから折り方をしっかり覚えるというのは、もう最初からでなければ折れないというのではなくて、例えば5人の方に教えるとして、その方がどこでつまずいても大丈夫というくらいにしっかり覚えてください。それができた段階で、この基礎表現、これは英語の表現です。これが折り方が覚えてなくて、英語もまだうろ覚えの状態で両方一緒にやると、手が止まり口が止まる状態になります。このぐらいでもいいんですけれど、やはりせっかく紹介するならば折り紙度をさらに高みを目指しましょう。次は教えるコツです。作品を決めて、じゃあ実際に教えるとなると、いくつ何冊か
折り紙の仮定図、本の仮定図を比較してみると良いかと思います。本によっては折り方がちょっと異なる場合もあります。またご自身の体験でこの過程、折っていく過程はこういうふうにしたらいいのではないかという気づきも出てきたりします。まあ、私も自身が折り紙を教えていて、やはり本に頼らないで自分の経験で過程図を変えたことがあります。あとは表現です。なかなかどう表現してよいかわからないということもあります。で、大人の方だから分かりやすいということではなくて、もう子供が分かれば大人も分かるくらいの感覚で、コツをつかむと良いかと思います。私は自身の経験でコツとして学んだのは図形を使う、まあ、図形の表現ですね。例えばここに三角形ができていますね、ここに長方形ができていますねと、図形を用いることでかなり楽に教えることができるようになりました。ですからそういった教えるコツも皆さんご自身がやってる中でつかめてくるかと思います。あとは導入と応用、単に折り紙を教えてあげますねと言って、まあ、相手に全く見せないで始めることはまずないと思いますけれど、やはり見せ方によっても相手の方がわあ作ってみたいと思うか、こんなものかななんてこう思われてしまうのか、そこに差ができてしまいます。また応用というのは作った後どうそれを生かすのか、単に作っておしまいにするのではなくて、先ほどのカップのように、まあ単純なカップですので、まあそこさほど苦労せずに皆さんできると思います。でもそこでお箸の使い方とか数の数え方などを組み合わせると、もう3点も教えることができたという、やはりご自身の何でしょうね、自信にもつながると思うんですね。で、例えば折り紙を始めるときに、私が過去にアメリカの学校で日本紹介をする方に事前研修をしてた時に、じゃあ折り紙を教える時に何か作品を見せて、この作品を作ってみたいかなって最初に尋ねてみたらって言ったんですね。でも実際にアメリカでやってどういうふうになるかも予想がつかない方は不安でしょうがないわけです。で、いやそんなこと言って Do you want to make this 折り紙と言って No と言われたらどうするんだって、やはり心配な方は私に質問します。でもそんな時は負けてはいけません。自分で Yes と言って Yes you do でも言って元気にやってしまいましょう。これはもう勢いのある方に勝ちがあります。まあこんなことでちょっとした、まあ、段階を経ていくと、皆さんも本当に短い期間で折り紙って楽しいなと思うようになると思います。折り紙は場所も取らないし荷物にもならないので、でちょっと海外に行く、まあ、最近は、まあ、私東京ですから歩いていると外国の方にもこう姿を見かけることが結構多いですけれど、そういった時にちょっとした会話の糸口を見つけてお友達を作ってしまったらどうでしょうか。本当に海外に行かなくても日本で楽しい国際交流はできます。外国のお友達もできます。楽しい、皆さんの日々はまずは最初の一歩からということで、今回は折り紙、さらに魅力的な、日本紹介につなげる折り紙に関してお話ししました。